じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ご無沙汰しております。はい、はい、で今日はですね、解体に関して、はい、皆さんが興味を持っていただけるようなことで、はいはい、の中の一つとして、はい、金額のところがあると思うんですよ、はい、解体の金額ですね。でその解体の金額に関して、やっぱり解体金額イコール多分お見積もりじゃないですか。はい、で見積もりってやっぱりね、その一番知りたいことなんですけども、はい、なんかブラックボックスに包まれてる感が多分お客様の側の方はあると思うんですよ。で、はい、で今回はですね、翔太さんにですね、見積もりの各項目とか、はいはい、見積もりってなんでそんなに金額が解体金額で違うのかとか、うん、そういった部分に関してですね、ちょっとご説明いただければなというふうに思うんですけれども、はい、はい、まあうちらでもよく電話で、はい、概算見積もり、はい、概算見積もりいうのはね、大体ブラックカムやいうことは電話でよく聞かれますね。はいはいはい、とりあえず電話で何もかかるわけですね。あ、はい、その時にうちらが聞くことが大体3つあります。はいはい、一つは家の構造ですね。あ、はい、家の構造っていったら材料が何で作られてるんやいう話。あ、なんか木造とか。そうです、はいはい、まあ、日本やとほとんど木造なんですけど、はい、鉄骨であったり、はい、鉄筋コンクリートであったり、はい、それが構造、まあ、何の材料で家が建ってますかっていうのが一つ、はい、であともう一つは、はい、縦坪ですね。言うたら床面積がどれだけあるか、うんうん、1階も2階も含めた延べ床平米、うんうん、で坪数が知りたい、うんうん、あともう一つは道路事情ですね、うん、2トンしか入れないの、はい、4トンしか入れないの、はい、でそれによって言うたら、はい、搬出したり出したり入れたりする、はい、手間が変わりますんで、うん、道路の広さ、うん、大体この3点を聞かせてもらってます。それはなんでなんですか。例えば木造と鉄骨やったら、うん、壊す手間というか解体にかかる時間が変わるからですか。もちろんそうですよ、はい、木造やったら企業処分することになりますよね、はいはい、で鉄骨やったら鉄骨を切断する機械がいりますので、やはりその使用する重機が高額になってしまいますね、うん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 、あとは、ね、それと木造より鉄骨の方が構造規模が大きいですから、うんうん、ほじくり返した時に基礎がこっちに入ってるんです。あ、基礎っていうのは下の土台の部分ですね、はい、そうなんです。そこがその鉄骨の場合やったら、あ、木造の場合ですね。木造より鉄骨の方が鉄骨の方がやっぱりこうしっかり作られてるから。そうです、ね、逆に言うとしっかり作られてるがゆえに壊すのも時間がかかると。うそうです、そうです。 あとはコンクリートの量も多いんで、はいはいはい、出てくるゴミ代も、あ、ゴミも、あ、そうかそうか、はい、そうかそうか、そういうことですね、うん、あとはその坪面積っていうのはやっぱり広ければ広いほどやっぱり高くつくのは。そうですね、そういうことですよね。広い分だけ材料がいろいろ使ってますので、うんうん、はい、その分ゴミ代も、ゴミ代、廃棄物の処分量と、はいはい、あとはまあ手間がかかります、かかりますよね、はい、であとその例えば縦坪って大体でもいいんですか。大体でもいいですよ、はい、はい、大体だから等規模に、はい、載ってます。等規模とか、あとは、はい、固定資産税の課税証明書であったり、うんうんうん、それは平米で出てますので、はい、3.3 で割り返してもたら坪数が出ます。なるほど、はい、でそれを、まあ、電話で伝えれば。そうです、そうです、はい、あとは、はい、あとはもう道路の広さです。広さですね、はい、その広さっていうのはなんかどういうたらですか。広いですとか小さいですって言ったり、福音4メーターとか5メーターとか言ってもうたら前の道路、道路幅ですね。ああ、はい、だから道路幅が、うん、まあちょっとこう大人が何歩ぐらいで、行けるかとか、まあ、巻き尺で測るか、そうですね、ね、まあ、測っても一番ありがたいですけどね、はいはい、まあ、道路事情によって大きくかかりますよ。はあ、はあ、はい、やっぱもう2メーター切ってきたらね、はい、もう軽トラとかそのようになってきたら高つきますからね。要は道路幅を測るっていうのは、はい、要はその車とかが入れるかどうかっていうことなんですね。そうです、そうです、そうなんですよ。でそれによっても機械も入れませんからね、はい、なるほどなるほど、はい、あ、そういうことなんですね、はい、だからこの3点をもう聞いてます。なるほど、だから要は機械が入られへんかったら、はい、要は手作業で全部やらなあかんことになるかもしれんから。そうです、そういうことですよね。そうです、そうなると要はそれだけ人件費がかかるし、はい、解体時間もかかります、多く費やすことになるから、要はそこが見積もりの一番のポイントになる、ポイントですよということなんですね、はい、そうです。
わかりました。じゃあ、ですね、今からですね、後ろのホワイトボードをちょっと使っていただきまして、はい、他の解体の項目、はい、若い項目に関してですね、ご説明いただければと思うんですけども、はい、わかりました。はい、よろしくお願いいたします。ちょっと汚い絵ですけど。よろしくお願いします。